毎年ドキドキハラハラする FA 移籍。今日は FA に関する面白いエピソードを50個紹介します。実は FA 宣言をするのは選手だけではない。2021年12月、ヤクルトの畜生つば九郎は2012年以来の2度目の FA 宣言を発表。つば九郎は FA 宣言いたします、2021つば九郎真冬の大冒険だとコメントした。そしてつば九郎は FA 宣言がきっかけで、なんと異業種や警視庁など約100件のオファーが殺到していたが、2万2000円アップの年俸5万円プラスヤクルト1000飲み放題、活躍に応じたクーポン券支給という条件で残留のサインをした。そんなつば九郎だが、サッカーの J2 愛媛 FC がみかんジュース飲み放題などの条件をつけて本気でつば九郎を獲得に動き、これに対して愛媛 FC のマスコット伊予カンタはツイッターで、マスコット的保証聞いてねえぞと激怒していたという。これを見た中日のマスコットドアラは思わず、 FA 券どこでもらえるんですかね、役場ですかというボケに続けて、誰に何を言われてもドラゴンズから離れません、ドラゴンズで終わりますと生涯中日宣言も飛び出したという。2016年、西武の主力だった栗山巧がなんと FA 宣言。これには西武側も困惑したが、栗山は宣言します、プレーしたい球団があるんですと話すと続けて、西武ライオンズに決まってるでしょ、他にどこがあるんですかと宣言残留という西武に対するドッキリみたいなことを行った。2002年に FA 宣言をして阪神を出ようとしたのが檜山慎二郎。しかしなんと他球団から一切連絡が来ず、檜山は連絡や連絡なしといった不名誉なあだ名をつけられたという。FA 移籍して期待外れの結果になった選手も多いが、懐かしの森福雅彦もその一人。森福は2016年までソフトバンクで、2017年度のシーズンから巨人に移籍し、2016年は50試合登板で防御率 2.00 という活躍を見せていた。しかし2018年以降は不安定な投球が続き、2018年は防御率 13.50 という成績に終わり、その翌年に戦力外通告を受け現役を引退した。1993年、落合と同じ時期に FA 宣言したのがレジェンドの松永博美。松永は FA が導入された1993年オフに落合から、 FA 制度を利用して松はどこへ行くの、巨人で一緒にやらないと言われたという。なお結局ダイエーに移籍をした松永だが、実はその年の11月後半に他球団に先立って阪神と残留交渉を行ったが、 FA 交渉にもかかわらず球団側から600万円のダウン提示と、松永くん君とは縁がなかったんだよと阪神側から松永を突き放す発言があったため、迷わずダイエーに入った。2011年、移籍に関して世間を騒がせたのがロッテのサブロー。2011年6月末にロッテから巨人への入団会見を行ったが、なんとサブローは2011年12月に FA 権を行使して愛着あるロッテへの復帰を決め、たったの176日でロッテに戻ったという。1993年、 FA 宣言をしたエースの牧原弘美に対して、当時巨人監督の長嶋茂雄はなんと背番号17と同じ本数のバラを持って説得に行き、残留を決意させたという。1996年、 FA 宣言した番長清原和博をめぐり、阪神との争奪戦を繰り広げた時の巨人長嶋の口説き文句が、思いっきり私の胸に飛び込んできてくれだったという。それに対してこの時阪神の監督吉田芳雄が清原に言った口説き文句が、阪神の縦縞のユニフォームを横縞に変えるような気持ちがあるという、何回聞いてもよくわからない口説き文句だった。2010年に横浜から FA 宣言したのが首位打者にもなった金城達彦。しかしどこからもオファーは来ず、結局横浜に残留し、横浜側は2011年の年俸を1億2500万円から大幅減額での2年9000万円プラス出来高払いを提示したという。2014年、金城は再度 FA 宣言。そして巨人に拾ってもらうも、移籍初年度に36試合しか出場せず、結局巨人1年目で引退してしまうという事件が発生した。1994年に近鉄から FA 移籍が決定したのが勝負強いバッターで、今でもテレビに出てくる金村義明。金村は中日から年俸1億円の3年契約を提示されていたが、本来その条件は星野仙一が監督になる前提の話で、高木守道監督の続投が決定してしまったため、年俸はなんと最大 25% まで下がったという。そして金村の中日1年目に高木が早々に退任。金村は高木と二言しか言葉を交わさなかったそうで、金村は1年遅れで就任した星野に、何をしていたんだと不要の烙印を押されてしまった。1997年シーズン後、 FA 宣言しメジャーを目指したのが最強オリックスの監督中嶋聡。中嶋は1997年12月にエンゼルスと最終交渉を行ったが、年俸25万ドルのマイナー契約しか提示されず断念。結局西武に行った。
1993年12月に突然 FA 宣言をしたのがレジェンドの落合博満。その当時落合は40歳で、野球選手が引退を考えるような年齢にもかかわらず、巨人の最高顧問である渡辺恒雄が、うちなら落合に5億円出すという名言を残したという。なお、この時とあるライターに、天下の巨人、名門巨人、優勝回数35回の最多優勝を誇る巨人が金で4番打者を買うという、この現実が情けなくてたまらないのである。4番はチームの一枚看板である。それを毎年買い込んできて恥ずかしいと思わないのだろうか、といった巨人を批判する記事が書かれてしまった。FA によって主力が消えまくっていると騒がれている球団が西武ライオンズ。最近では森友哉が2022年11月16日、4年総額推定18億円でオリックスに移籍することになり、過去には1995年に名監督工藤公康と石毛博道が大英、1997年に番長清原和博が巨人などと、西武は FA によって苦しめられていると言える。2007年に西武から FA 宣言した弾道スラッガー和田和弘が中日への移籍を決断。なんと交渉に要した時間はたったの20分で、推定年俸2億8000万円プラス出来高の3年契約ですんなり合意したという。1995年、当時阪神のイケメン中田浩二が阪神に対して、僕が FA 宣言したらどうなりますか、という質問を投げた。すると、君の FA 権は紙切れみたいなもんやと、そんなことをしてもどこも取ってくれないというひどい言葉が返ってきたという。当然これに中田は大激怒。球団側は紙切れ発言を中田の勘違いと否定をするが、中田の意思は変わらず、結局ロッテが手を挙げ、あっさりと移籍していった。FA で選手を取らないことで有名な広島。しかし2010年、広島がついに FA 宣言をしたスラッガー内川聖一を獲得しようとするという事件が発生。当時広島の監督野村健次郎は交渉の場で、お前が必要だ、お前がチームを変えてくれと言っていたという。当時内川は野村と同じ大分出身ということもあり、広島からのオファーに感激していた。これに慌てたソフトバンクは、切り札王貞治が登場し、今の君を必要としている、移籍というより地元に戻る気持ちで来てほしいと口説き、無事広島から略奪したという。2022年、日ハムからソフトバンクへ FA 移籍したのが安打製造機近藤健介。なんとパリーグでは楽天以外の5球団が近藤を取り合うほどだったが、結局年俸が高いソフトバンクに入団したと言われており、他の球団は金額交渉の釣り上げの出しにされた説まで上がっていた。そんな近藤だが、実は新庄政権への不満がひどく、ただワーワーやってるうちと本気で勝ちに来てるとことじゃベンチの雰囲気が違うと、違和感を率直に表現した発言を残していた。そしてソフトバンクに移籍した時、厳しい環境に身を置いて成長したいという思いが強かったと、素直に自分の気持ちを話していたのだ。DeNA から巨人に移籍したのが梶谷隆之。移籍1年目の2021年に腰椎椎間板ヘルニア、2022年は半月板縫合と相次いで手術を行い、傷だらけにもかかわらず、なんと2022年11月30日に現状維持の推定年俸2億円で契約更改したという。2018年に日本ハムからオリックスへ4年総額12億円で FA 移籍したのが増井宏敏。実は増井は巨人からもオファーが来ており、巨人を断った理由に関して、条件というより同じリーグの日本ハムからオリックスを見ていて、若くていい選手が多い、これから強くなるチームという印象があった、優勝を狙えるチーム、移籍先で優勝したいと考えた時、答えはオリックスだったと語った。1990年に広島から巨人に移籍したのが大物スラッガーの江藤明。江藤は巨人1年目の2000年に、なんといきなり32本塁打を放つと、優勝を決めた中日戦0対4で迎えた9回裏に満塁ホームランを放って、巨人を日本一に導き、個人でもチームでも最高の成績を残した。しかし広島は FA によって江藤だけではなく、川口和久、金本智明、最近では丸義弘など、あらゆる選手が FA で他球団に移籍したため、ことごとく戦力をダウンさせられてきた。2001年に海外 FA を行使したのが名捕手の谷繁元信。谷繁がメジャーに行った場合、日本史上初のキャッチャーでのメジャーデビューと騒がれていたが、結局納得いく条件ではなかったようで、結局中日に移籍した。今年で引退したのが松田宣浩。2015年に松田は海外 FA 権の行使を宣言すると、複数球団が獲得に興味を示し、サンディエゴパドレスの GM と面会するなど話は進んでいたものの、王貞治に説得され、結局ソフトバンク残留となったという。メジャー挑戦断念といえば、鉄壁の守りを見せる広島の菊池涼介。菊池はメジャーデビューの可能性も十分に考えられたが、セカンドの FA 市場が供給型であったことや、打撃面での不安要素が大きいことなどを理由に、移籍は実現しなかったという。
2009年11月、日本ハムから国内 FA 宣言した藤井秀悟だが、なんと来季の2010年にプレーできなくなる可能性があることが発覚。知っての通り巨人に行くことになるのだが、当時は時間が経ってもオファーがなく、どこにも所属できずに失職する可能性が示唆されていたという。2015年に同じような事件に巻き込まれたのが当時広島の木村翔吾。木村に関しては他球団の話を聞いてみたいというノリで FA 宣言するも、なんと年末になってもどこからも声がかからず、結局西武の入団テストを受けるというイレギュラーが発生した。2017年に飲酒が原因で警備員に暴行をするなどのトラブルを起こしたのが巨人に FA で入団した山口俊。山口は当時の年俸は2億5000万円程度だった模様で、罰金、減俸を合わせた制裁金は1億円を超えたと言われている。1994年、当時西武のキレ抜群の投手渡辺久信は、その前の年の年俸1億2800万円から 65% アップの年俸2億1000万円という FA 移籍引き止め料を加えた球団側のアップ提示に同意してサインしたはずなのに、渡辺自身は記者会見で FA 宣言はしていませんよとコメントし、純粋な大幅年俸アップだと思い込んでいたという。2014年、日ハムで打点王にもなった小屋野栄一は FA 宣言で、西武に交渉するため西武色のブルーネクタイで登場。しかし結局西武には行かずに、パニック障害発症の時から小屋野を支え続けた福良純一を慕ってオリックスに入団したという。2013年11月、広島から巨人への移籍を表明したのが大竹寛。大竹は巨人への移籍理由として、決め手は地元の関東で野球がしたいと思ったことと関東愛を語ったという。地元愛で FA 移籍した選手は多く、2013年の中日から FA 宣言した北九州出身の中田健一はソフトバンクに移籍。ソフトバンクは年俸変動制4年契約で、最大6億円プラス毎年の出来高払いに加えて、帰ってきてほしいの口説き文句で中田を落とした。2021年12月に国内 FA 宣言し、中日からソフトバンクに移籍したのが名投手の又吉克樹。又吉はドアラがバク転を失敗するたびにツッコミを入れるほど仲良しなのだが、ドアラはもしかしたらソフトバンクへ行ったのも自分のせいなのかと思うとコメントし、しみじみと振り返ったという。FA 移籍を初めて2回行った選手と言われているのが、ソフトバンクを何度も優勝に導いた工藤公康。1999年のダイエーから巨人の移籍に対して、なんとファンから残留を求める署名が17万3000人分も集まったそうで、巨人移籍後に約7年かけて家族と自分の直筆でお礼のハガキをほぼ全員に返したという。2022年、日本ハムに FA 加入した名捕手伏見寅威の入団会見が行われ、同席したビッグボス新庄から早々と開幕マスクを示唆されるという異例が発生。新庄は、左投手に対してのリードが面白い、開幕投手の加藤と組んで面白いリードをしてもらえたらと語り、開幕投手に指名している左腕の加藤貴之とのバッテリー構想を口にしたという。2018年、西武から海外 FA 権を行使した住谷銀次郎だが、なんと海外に行かずに巨人入りを表明。住谷は、もう一度勝負したい、新たな環境で野球人として大きくなりたいと思ったと語った。FA 移籍で大物になった選手といえば、大物スラッガー金本智明。金本は2002年のオフに広島から阪神に移籍すると、1年目でリーグ優勝に貢献し、さらにあるとしては骨折しても試合に出場し続け、金本の記録した1492試合連続フルイニング出場と13686イニング連続出場はいずれも世界記録となった。2022年、ソフトバンクから海外 FA 権を行使してメジャー移籍を目指していた千賀滉大が、メッツと約103億円で契約合意したことが判明。千賀の交渉代理人は、千賀はビッグマーケットの、しかも強いチームでプレーしたいと考えているようだと語っていたが、後に本人がツイッターで、大都市希望とか一言も言ってないけどと否定したという。2018年、西武から楽天に移籍したのが浅村栄斗。浅村に対して西武は3年総額15億円から新たに4年総額20億円を超える大型契約を提示し、何が何でも引き止めようとしたが、浅村はあと10年できるかわからない野球人生なので後悔したくない気持ちが強いと語り、楽天に移籍した。最近 FA 行使に悩んでいる選手といえば、元問題児中田翔。中田がここまで悩む理由として、子供の学校のこともありますし、自分からしたらそこが一番ネックだったりすると、あくまでも家族のことで悩んでいるそう。今回は FA の面白エピソードを紹介しましたが、日本シリーズの面白エピソードもあるので、ぜひ見てみてください。最後に、この動画が面白かった方は、チャンネル登録だけでいいのでお願いします。それでは皆さん、さようなら。